皆様こんにちは、山芋です。今日はですね、ちょっと別の動画を撮ってたんですけど、バージョンアップしたらピクミンおかしくなっちゃったんですよ。で、前もちょっとバグったんで、多分私のスマホのせいなんですけど、ちょっとまたバグったピクミン可愛かったんで、皆さんにまた見てもらいたいと思います。こちらです。わかりますか？あの何匹かね、止まってるんですよね、両手横にして。やばくないですか？これも再起動したら治ったんで、まあ、たまたま偶然のバグだと思うんですよね。はい、バージョンアップして一番最初に起動した時にちょっと遅かったんですよ。止まってますね。はい、何体かはね、葉っぱもゆらゆらしてるんですけどね、これ。でもね、動かしてもこのままなんですよ。で、ほら歩いてるでしょ？歩いてるんです、ちゃんと。でも、これを、見てみますね。ピクミンたちを見ようとする。動かないんですよ。あ、これちなみに、固まってる子だけ集めてみました。やばい。この画面だと、大丈夫ですね。動いてるんですけどね。なんかさっきのとこだけおかしいんですよね。これは動いてるやつと動いてないやつ混ぜたやつですね。葉っぱがね、上にピーンってなっちゃってますからね、これ。ちょっと生気を失われてしまってるというか、金縛りに合ってるというか。で、動いてる子葉っぱが揺れてるんですよね。他の子はもう止まっちゃってると。で、この青ピクミン押します。押すとね、動いてるんで、ここは大丈夫。ちゃんと伸びってしてますからね。止まってる子をしても、こうやってこのアップにした時は動くんです。はい、この画面でもわかります。紫ピクミンだけ左のやつですね、あれだけちょっとおかしくなってるパターンもありました。はい、こちら AR ですね。 AR も全く動かなかったですね。いやー、これは珍しいパターンですよ。触ったらね、反応はするんですよ。でも、ピクミンたちが、もうね、魂抜けちゃってるというか、手広げたまま動かないんですよ。ものすごく珍しいパターンですよね。これは私、ずっとやってきて、初めてなりましたね。うわー、なんか辛い。なんか辛い。他にも、こんな感じのバグに出会ったことありますか、皆さん。もし、同じような状態になった経験がある方、よかったらコメント欄で教えてください。後ろとかもね、見れるというか、360度、しっかりとこの子たちを観察するには、止まっててくれてるからありがたいんですけど、ちょっと怖いですね、これね。今日ちょっと短いんですけども、ちょっと報告の動画でした。いやー、動かない。ご視聴ありがとうございました。よかったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。また別の動画でお会いしましょう。バイバイ。